ゃみ気違い合同。ありがとう。くしゃみ気違いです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 。お願いします。僕らくしゃみ気違いなんでね、漫才頑張っていきたいなと思うんですけど。僕たち得意なことがあって、得意なこと。空き巣が得意なんですよ。空き巣得意なんですか。いいじゃないですか。じゃあ、なんか僕たち空き巣やるんで、いっぱいお金持ってそうな人やってもらっていいですか。じゃあ僕豪邸の書斎でくつろいでるんで、空き巣入ってきて、もし気づいたら手挙げてお知らせするんで。今はまずいってちょっと。できてました。物音が物音気をつけました。物音がすごかったんで。じゃあもう一回やってみます。もう一回やりましょう。あれ？あれ？バナナあんじゃん。あ、バナナ。バナナに目がないんだよね。中ので。できてました。物音ですね、これは。物音です。完全に物音です。今の物音。今ね、これは物音です。すごい物音でした。もう一回やってもいいですか。もう一回やってください。できてました。負けました。負けました。もう空き巣苦手なの分かったんで。はい。かくれんぼしましょう。かくれんぼしましょう。じゃあ僕3秒ください。1、2、3、もういいかい。もういいよ。見つけたー。